こんにちは。こんにちは。はい、宮下です。今日はですね、テーラーメイドさんの本社にやってきました。日本の会社にやってきました。ここです。テーラーメイドって書いてある。金村さんです。よろしくお願いします。はい、金村です。よろしくお願いします。金村さんは普段やられてることはどんなことなんですか？はい、マーケティング部で、今 PR とイベントのサポートの担当をさせていただいております。じゃあもし製品のことだったら何でもお聞きしてもいいですか？はい、ぜひお聞きください。ありがとうございます。はい、今日皆さん気になってると思うんですけども、発売されたばっかりの M5 と M6 を打たせてもらうという動画を撮りに来たんですけれども、お前が打っても参考にならないというコメントは、甘んじて受け入れるんですが、頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。 M5、M6、今年の一番の目玉はこの赤い、この丸ですね、ポートという穴、はい、でこの中にですね、これをスピードインジェクションと言いまして、フェースの反発をルールの限界を一度超えまして、それでこの中にレジン素材という樹脂を入れます。そして、ルール上最大限に戻して、誰でもゴルファーの方が最大の飛距離を得れるように設計しているというのが今回の大きな目玉になります。じゃあ結構飛ぶと。はい、全てのゴルファーの方がそれを手に入れることができると。飛ばしたいと。はい、であれですね、ツイストフェースというのはあるんですよね。はい、はい、これはもう2018年、昨年から継続しております。少しこのトゥー側、ヒール側に当たった場合にもまっすぐに、球を戻すことができるという、テーラーメイドオリジナルの、技術でございます。はいはい、私とりあえず打ってみたいんですけども、はい、どうだったって話をしたいんですけど、はい、どっちが、どっち選んだらいいんですか？そうですね、うん、M6 の方がウェイトは軽めに設定しておりますので、うん、まずこちらからお打ちいただいて、ね、5に移っていただければ、はい、総重量がやはり 10g から 15g、違いますので、そこも皆様にお選びいただくすごい大きなポイントになると思います。うん、はい、それ振りやすさで選べばいいんですか？そうですね、その振る方の、うん、クラブの振るスピードに合わせて、うん、選んでいただくと一番その方にとってまっすぐ飛ばしやすくなります。僕41くらいなんで、はい、こんなもんですよね。あ、そうですね、ちょうど41であれば、こちらかひょっとしたらこちらの方がギリギリ合うかもしれません。打ってみます。はい、ここ柔らかちゃんと当たってんじゃん。飛距離がキャリー、落ちたところ204ヤードで、転がってちょうど217ヤードですね。はい、クラブのスピードが40ですね。はい、柔らかいですね。そうですね、どちらかというとシナリオをよく感じやすいシャフトになってます。はい、あ、打感も柔らかいです。 ありがとうございます。柔らかいです、うん、ちゃんと取った。はい、その右下にミート率って書いてるんですけども、 1.49 ということはすごく効率よく当たってる証拠です。はい、おそらく M5 今打っていただく前なんですけども、はい、M6 の方がバッチシだと思います。はい、どのくらいのヘッドスピードでちょうどいい、はい、ね、まさにちょうどいいと思います。はい、すごくこう当たってるスピード、あとミート率はすごくいいですね。はい、左に行くんですね。これシャフトが柔らかいから。実はそれ S なんです。え？そうなんです。S フレックスです。はい。もう初めからついてるやつ。はい。柔らかく感じてた。遠心力を感じます。ヘッドの。うん、実はお話しなかったんですけども、はい、M4 と比べて今回大きく違うのは、ここに 46g の重さを置いてます。はい、いや、僕レベルでヘッドが勝手にこう、そうなんです、 それを感じやすいと思います。はい、分かりやすく言うと、はい、重心が深くなるんで球も打ち出しが高くなりやすいですし、うん、その球のつかまりっていうところ、ヘッドのそのつかまりっていうところにもいい影響が振りづらい方には出てきます。はい、いわゆる捕まりっていうやつ、捕まりがいいっていう感じますか？はい、でも左行ってますもんね。はい、僕スーパースライサーですよ。あ、すごく捕まってますね。はい、ツイストフェースではなくて捕まり、捕まり、おそらくそのヘッドの設計がすごく合っていらっしゃるんだと思います。いわゆるスライサーの方がまっすぐ打ちやすい形になってると思います。はい、じゃあ5いきますか。5、はい、M5 は、まあ、ほら重いですスピード上がったの？上がってますね。スピードが
すごく上がってます、はい、その宮下さんこちらの方が振りやすい、思い切って振れるのかもしれないです。そのこれに合わせて振るんで、やっぱり、はい、距離がギュンと20ほど伸びましたんで、はい、ちょっと今下目に、はい、打感変わんないですよ、上でも。え、だから天ぷら気味ってことですよね。そうです、今上目に当たってます、ね、はい、前作に比べて、うん、あのフェースのツイストフェース薄くなってるので、はい、その分美味しいところも疲労が大きくなってるんですね。です、ミスに強くなってます。すごい変な言い方ですけど、ミスショットはもう感じない。そうなんです、美味しいところが広いっていうところですね。そうそう、はい、飛んでなくてもまあいいかって気持ちに、はい、5の方がやっぱり振るイメージですね。そうですね、シャフトも思い切って振れるという形だと思います。はい、こうやってシャフトって初めについてるのと一緒ですか。はい、M5 は黒影で、M6 は吹雪のシャフトなんですけども、はい、やっぱりそれぞれ少し味付けを変えております、うん、はい、どちらかというと吹雪の方がしなりを感じやすいシャフトで、黒影はどちらかというと振ってもしっかり感がある形にしてます、うん、はい、ですのでやっぱり M5 の方がしっかり振る方、スピードが速い方向けにはなっています。これ位置変えれるじゃないですか、はい、どうしたらいいんですか。はい、スライディングウェイトですね。スライディングウェイト、はいはい、ウェイトね、ウェイトです、はいはい、でこれをリバース T トラックシステムといいまして、まあ、T を逆字にしているという形になるんですけど、まあ、こちら側にも移すことができますし、こちら側にも移すことができます。前と後ろの、あ、さっき言ってましたね、はい、後ろに行けば行くほど、そうです、重心が深くなる、どちらかというと球が上がりやすくなります、うん、でいわゆるスピン回転が多くつきますので、球を上げたい方はこの位置に置くとすごくおすすめです。逆に球が上がりすぎるという方は前目に持ってきていただくと、すごくその回転を抑えることができるので、それもまたおすすめです。回転を抑えること、はい、あ、そうなんですね、はい、ハイとローって球の高さより回転数だと思った方がいいですか。あ、それも一つ思っていただいていいと思います、はい、まあ、分かりやすくハイとローにしてますので、はい、まあ、一つこれはボールの回転と思っていただければいいと思いますね。これ両方ついてるんですが、これどっちと思われるかもしれないんですけども、はい、これは安定感、こちらにもこちらにもということで、ちょうどいい、そうです、両方に効いてるんで安定感を求めてつけていると理解いただければいいです。ミート率はいい、いいですね、 1.51 ですので、すごく効率的に当たってます。普段こんな弾道にならないんですけど、はい、しっかり捕まってキャリーも出てますので、何よりもミート率が高いですので、はい、やってて感じたのが、なんか柔らかいですね。はい、打感、うん、特に3と4と比べると打感の違いというのを感じられる方もいらっしゃるんですけども、すごく多くの方々に気持ちいい、そう、柔らかいという打感いただいてます。はい、僕何も言われてないですからね。柔らかいって言われてないですか。言っております。はいはい、すげえ。ドライバーのこれ見えます？フェースのこの芯ってだいぶ左側に置いてある。僕この辺だと思ってた、ここだと思ってた、この辺にありますね。はい、そうですね、ちょうどこの、うん、ここがフェースの真ん中なんですけども、うん、すごい、はい、あとこれがその緑色のところが噂のインジェクション。そうですね、ちょっと私の指で、はい、このこことここに小部屋があります、はい、この中に上から見ていただくと少し樹脂が入ってるの、本当だ、もうほんと数グラムなんですけども、それによって一回超えたものを戻してくると、はい、こんなとこでやってる、これがすごい秘密です。あ、はい、秘密を晒しています、はい、まとめいっちゃうんですけど、やってみて思ったのは打感予想より良かったです。 M3、はい、M4 は、はい、いや結構パワフルじゃないと無理っしょっていう打感だったんですよ、はい、あと見た目もそうだったんですけど、はい、もっとなんか違う振りやすい感じの打感だったのと、はい、あとはこれはツイストフェースなんですかね、はい、なんかこう僕スライサーなんですけどって言いたいんですけど、はい、これはツイストフェースの結果が出てると思います、はい、テラメイドのデータで数十万発のデータを取って、多くの方々の打点が必ず散るということが証明されてますので、はいはい、あえてその時にまっすぐにできるだけ、要はコースでボールがまっすぐ描きやすいようにしてるというのがこの大きなところですので、うん、テーラーメイドの思う典型的なスイングをしてる人だっていうことだそうです、はい、あと僕感じたのは、参考にならないかもしれないですけど、 M6 がいいヘッドを感じる、すごく感じる。あとこのシャフト S って言ってるけれども、別にそんな振る人じゃなくてもよくて、はい、本当40
か38の人がこう、はい、ヘッドがこう返ってきてパコーンって打つ感じがすごくよく分かりました。ありがとうございます。速い振りやすさはこっちで、はい、ヘッドを感じるのはこっちだ、はい、振りやすさと振っていけるっていう形ではないかなと思いますね。もっと振れる、そうですね、うんうん、S だからとか R だからとかじゃないんだなと。そうですね、感じました、はい、どんな人がいいって、もうとりあえず買ってみてよ、打ってみてよっていう感じですよね、メーカーさんですもんね。今あの、はい、おっしゃっていただいたんですけども、はいはい、去年よりまだテーラーメイドのドライバー選ばなかったという方にぜひ打っていただきたいですね、はいはい、うん、もう幅広いゴルフを始めた方にもぜひ選んでいただきたいですし、すで、うん、に他社のクラブをお持ちの方にも選んでいただければ、はい、必ずゴルフが楽しくなります、楽になります、はい、以上です、はい、今日はありがとうございました。今日はありがとうございました。よろしくお願いします。